ヒルの鳴き声にまさかの秘密。意外すぎる雑学参戦。アヒルには実は意外な面白雑学がいっぱいなんです。まずアヒルの鳴き声。ガーガーは音が反響しにくくて、アヒルの声はこだましないなんて言われているんです。さらにアヒルの足には血管が特殊に張り巡らされていて、氷の上を歩いても凍傷にならない天然の回路付き。そして驚きなのは、アヒルは空を飛ぶ種類もいるということ。家で飼われているアヒルは飛べないけど、野生の仲間は空を渡るんです。可愛いだけじゃなくて、実はとってもタフな鳥。それがアヒルなんです。